月とか嫌いとか。ステレオドラマもっとときめきメモリアル第2話体育祭第1回ど根性炎のスカウト。俺、高見直人、15歳。この春から憧れの藤崎しおりと一緒に私立きらめき高校に入学したのはいいんだけど、入学早々災難続き。しおりに告白するつもりがいつの間にかドタバタの大騒ぎに発展しちゃって、告白どころかしおりを怒らせちゃう始末。でも俺は諦めない。この春にしおりに告白するんだ。目指せ甲子園つって野球部入ったのはいいけど、毎日毎日球拾いばっか。愚痴るなよ。来年には甲子園の4番打者としての全国の注目を浴びて、校内では直人くん素敵、こっち向いてなんて黄色い声が飛び交うなんてことはまずないがな。あのな、だいたいお前がしおりが野球部のマネージャーになるなんてインチキ情報持ってくるからだな。悪い悪い、猿も木から落ちるってやつだ。にゃははにゃははってごまかすな。おかげで唯一の希望だった登校下校の時間もしおりとずれちまったんだぞ。また庶民たちがくだらない玉遊びをしているな。ぎ、伊集院、また嫌なやつが来たな。その玉遊びにも入れないとは哀れなことだね。人をいじめられっ子みたいに言うね。僕が持つ伊集院施設野球部には各国の有名選手を集め、東京ドーム20個分の広さを誇る球場でプレーさせている。しかもバットからボール、球場の椅子に至るまで全て純金製だ。君たちの玉遊びとはスケールが違うのだよ。純金？デッドボールで間違いなく死者が出るな。そうだ、同じクラスのよしみで特別に君たちを我が球場に招待しよう。喜べ、一流の選手とプレイできるんだ。誰が行くか遠慮などいらんのだよ。しとらんしとらん庶民は強情でいけない。まあいい、では諸君また会おう。怪人二重面相か、あいつは。あ、なんと危ない。え、あここでぶつかるほど同時じゃないって。なんか、ボンって。え、サッカーボールだ。ごめんなさい。大丈夫ですか？大丈夫。そう、どうせこいつの頭の中身はほとんどないからさ、気にすることはないよ。よしよ。でも、頭にコブが。すぐ手当てしますから。いや、本当に大丈夫だから。そう、あ、私サッカー部のマネージャーやってる虹のさき、痛くなったらすぐ行ってね。じゃあ。かわいい子だな。虹のさき、運動部系のアイドルだ。自分の部のマネージャーにしようと先日まで各運動部が引っ張り合いしたそうだぜ。へえ。おい、練習終了だ。1年はグラウンド鳴らしておけよ。はい。さて、いつもの時間が来たようだね、直人くん。よし、今日こそ連敗ストップだ。いくぞ、じゃんけんぽん。ピッチャーズマウンドは重点的に綺麗にしておくのだよ、直人くん。じゃあな、にゃははは。うるせえ。くそ、10連敗とは。俺はグランド整備の職人か。もう、よいしょ、あれはさっきの。一人であんな広いグランドを整備して鍛えるなんてすごい根性だわ。もしかしてあの人なら。腰がよっ、グランド整備君、昨日はちゃんと仕事したかね。貴様、10戦10敗は自分が悪い。ところで最近しおりちゃんとはどうなってるんだ。この顔が毎日しおりと話して幸せいっぱいの顔に見えるか。ああ、そうだろうな。そこでだ、
この早乙女義雄様が女ひでりの直人君のためにこれを持ってきてやったんだ。じゃじゃーんと。そ、それはサッカー DB カップ決勝のチケット。そ、次の日曜日だ。プラチナチケットってやつだな。ほりほり光って見えるだろう。本当にいいのか。サンキュー。やっぱ持つべきものは友だな。待てよ、誰がタダと言った。2枚で2万だ。え、そんなつーてもお前が金欠なのは俺も知ってる。どうだ、グランド整備向こう半年お前が一人でやるってことで。こいつ決まりだな。おいしおりちゃん、ナオトが話があるってよ。いや、よしよ、お前な。こうでもしねえとまた誘いそびれるだろ。じゃな、頑張れよ。ナオトくん、何？いや、落ち着け。ここはさりげない会話から入ってしおりの印象を良くするんだ。どうしたの？あのさ、しおりって何部だったっけ？バスケ部よ。知ってるじゃない。はあ、そうだよね。そう、あのバスケね。バスケといえばあのフルーツバスケットだよね。あれってなんかあの知らないけどフルーツバスケットを連発するやつがいてさ、ああいうのってあの本当腹立ったり腹立たなかったりも大変なんだよね。じゃあ全然さりげない会話になってないじゃん。あれ、ナオト君何持ってるの？え、これチケットなんだけどね。わあ、これ DB カップ決勝のチケットじゃない。いいな。あ、2枚あるんだけど、しおり一緒に見に行かないか？え、私と？本当に？今度の日曜なんだけど。うん、一度見てみたいなって思ってたんだ。12時試合開始か。じゃあお弁当作ってくね。え、お弁当？いらない？とんでもない。いります、いりますよ。お弁当作ってください。じゃあ次の日曜日にね。よーし、やったー。しおりの手作り弁当か。中身は何が入っているのかな。いや、中身なんてどうでもいいんで、しおりが俺のために弁当を作ってくれるんで、どんなものでもうまいに決まってるじゃないか。ねえ、ナオト君、おいしい？なあ、とってもおいしいよ。あ、ダメ、それちょっと失敗ちゃってボロボロだから私が食べさせてあげる。いいよ、そんな恥ずかしがらないで。ほら、あんして。え、何言ってんだよ、子供じゃないのに。あーん。おいしい。なんちゃってか、おい、なんちゃってか。ほいでもって、ほいでもって。ナオト君、美味しかった？うん、もうお腹パンパンだよ。ナオト、え、まだ終わってないのに。ナオト君、終わってないって。バカだな、しおり、弁当は空だぜ。ナオトちゃん、まだあたしも食べて。なんちゃってか、おい、なんちゃってこんなになっちゃったら。もうナオト。あ、よしお、それに虹野さん。こんにちは。虹野さんがお前に話があるんだとよ。話？ちょっと屋上に来てもらえない？こんなところに呼び出して一体なんだろう。まさか恋の告白とか。こんな可愛い子が俺に。いや、俺はしおり一筋。あのね。はい。サッカーに興味ない？は？高見直人くん、あなたには根性があるわ。だからサッカー部に来てほしいの。サッカー部？行っちゃった。あ、ごめんなさい。直人くんは野球に打ち込んでいて、みんなと甲子園目指しているのを知っているのにこんなこと言って。いや。でも私、我慢できなかったの。あなたが毎日毎日みんなが練習を終えたグラウンドを一人整備して鍛えている姿を見て、そこにスポーツを愛する者にとって一番大切な根性が見えたのよ。間違いない、あなたはきっと素晴らしい選手になれるって。そう思って。
いや、あれはあなたが野球で甲子園を目指してみんなと一緒に頑張っているのは知っている。それを無理やり辞めさせてサッカー部に来てとは言えない。でも私諦めきれそうにないの。だからこれを。これっていい DB カップ決勝のチケット。朝からあなたのために並んで取ったの。もしサッカーに少しでも興味があったら当日スタジアムに来て、それでサッカーの素晴らしさを見て考えてもらいたいの。私待ってるから。いや、ちょっと。ああ、行っちゃった。どうしよう。ただいま。ああ、電話か。気が重いな。しおりちゃんとのデート、なんとか理由をつけて変更するんだ。次の日曜でも、前の土曜でも、なんだったらその日の夜でもいい。とにかく、虹野としおりちゃんがスタジアムで鉢合わせになるのだけは避けろ。もし事情がバレたら話が大きくなり、お前には二股の悪魔の称号が与えられ、校内中の話題を独占することは間違いない。二股の悪魔か。それも悪くないか。ってなこと言ってる場合じゃないだろ。電話だよな。よし、ちょっと練習してみよう。もしもし、藤崎さんのお宅ですか。はい、そうですが、どちら様ですか。いや、高見と申しますが。しおりとどのような関係で。いや、友達です。どういった友達でしょう。いや、どういったって。いや、待てよ、俺としおりは幼馴染じゃないか。なことあるわけないか。かけちゃおっと。もしもし、藤崎です。いや、落ち着け。私高見と申しますが、しおりさんはごじゃいてくでごじゃろうか。え、ナオトくんでしょ。変なの。いやなんか知らんけど受けたぞ。よし、この調子だ。どうしたの。いや、今度の日曜なんだけどね。ああ、今日買い物に行ってきてね。お弁当の材料買ってきたんだ。ナオトくん、確か嫌いなものとかあんまりなかったわよね。え、いや、何でも食べるよ。本当にもうイナゴでもカエルでもカブトムシの幼虫でも何でも OK。 じゃあ、ちょっと気合い入れて作ってみるかな。本当？うん。それで、今度の日曜日、どうしたの？いや、晴れるといいなーなんてちょっと思ってね。なんか別に大したようじゃなかったみたい。そう。じゃあ楽しみにしてるから日曜日にね。うん、じゃあね。はあ、やってもた。変更するんじゃなかったのか俺は。こうしてしおりに何も言うことができないままスタジアムでデートすることになってしまった。しおりと虹野さん、二人に黙ったまま乗り切ることができるんだろうか。ああ、俺は一体どうすりゃいいんだ。シリーズ構成、赤堀悟。脚本、花田十喜。今日のお題は宮城県白石市大津明弘くんからいただきました。今一番欲しいものは何ですか。出演、藤崎しおり、金月、愛だろ、愛、まみ、早乙女よしお、上田、地位も名誉もいらない、金さえあれば有事、伊集院レイ、角田、ずぶとい神経、なるみ、虹の先、菅原、ファックス、ファックス、サチコ、サチコです。先輩へ、富田、ソファベッド、おいしいコーヒー、太陽の光、コウスケです。男子へ、石川、芝居の稽古場、ひろあきです。おお。高見直人、小野坂、今満足してるかな。まさや、以上でお送りしました。
きとか嫌いとか最初に言い出したステレオドラマもっとときめきメモリアル第2話体育祭第2回乗り切れスタジアム私のメモリアル俺高見直人15歳憧れのしおりとサッカーの試合を二人っきりで見ることになったんだけど突然スカウトに現れたサッカー部のマネージャー二次の咲ちゃんが俺に同じ試合のチケット一体どうすりゃいいの？ああスタジアムに着いてしまう。なんでこんなにこそこそ動かなくちゃいけないんだろう俺。いいかこうなったら何としても二次のに会わないようにするんだ。虹野はお前が来なくてもサッカーに興味がないとしか思わないんだから気にする必要はない。幸いしおりちゃんと虹野の席はかなり離れている。お前さえ見つからなければなんとかなるはずだ。いいな。なこと言ってもな。見つかったらどうすんだよ。DB カップ当日券は売り切れです。スタジアム10番入り口確かここに。しおり驚いた？しおりでよかった。え？ああいやこっちの話さあ行こう。うん。よしとりあえず第一段階は成功だ。あこのおなじみの黄色い声はおや高見くん君も観戦に来てたのか。庶民の席ではさぞや見づらいだろう。申し訳ないが僕は伊集院家特別のスーパーエクセレントロイヤルビップルームで観戦させてもらう。スーパーエクセレントロイヤルビップルームだ。そうだ中には浴槽寝室バーまで完備され全長5メートルの冷蔵庫にはノンアルコールカクテルだけでも数千種類全長10メートルの浴槽には全国から集められた温泉が流れ壁は総大理石張りそして全長15メートルはあろうかというモニターで試合を観戦するのだ。んなことまでしてここでみんな庶民の君にはこの楽しみがわからないだろうがね。ま、ひがまないでくれたまえ。ではまた会おう。無視して早く席を探んがそっと。あら私のために席を探してくれるのは嬉しいんだけど私伊集院君に特別室の方に招かれているのよね。みんな。はい鏡さん。え、鏡ミラまあ私にはこのような普通の席では分不相応ですけどお気持ちだけはありがたくいただいておくわね。みんな。はい鏡さん。あのね。では行こうかミラ君。え、ナオト君どうしたの。いやちょっとクラッときたの。この声聞くと嫌な思い出が走馬灯のように蘇ってくるんだ。え、わあもう練習始まってる。広いね。試合が始まる前に飲み物だけ買ってくるから処理は先に席に行ってて。うん。おばさんジュース2本とポップコーンね。はいよありがとう。さあ急いで席に。あっよっ、あ、ナオト君。ギーみ、ミジノさん来てたんだ。来てくれたのね。席はどこだろうななんて分かんなくなっちゃってさ。ジュースとお菓子を買って。あ、いやこれはそのほらもう試合が始まっちゃいそうだからさこんにちは。え、あ、紹介するね。彼女如月美桜ちゃん私の親友で今日一緒に応援に来てもらったんだ。よろしく。こんな騒々しいところにはあんまり来ないんで慣れないんですが。あ、ボール。いや危ない。あ、大丈夫。あ、はい、ありがとうございます。練習のボールが飛んできたのね。さあ試合が始まるわ。行きましょう。
いや、あの、でも、あの、ちょっと。まずい。このまま戻らなかったら、しおりはカンカンだぞ。二股の悪魔の称号。二股の悪魔か。ちょっとかっこいいような気がするな、やっぱし。バカか、俺は。違うだろう。考えるんだ、ナオト。お前の脳みそは何のためにある？と言っても、二つのところに俺が一人じゃん。いや、待てよ。なんとかして、十分おきぐらいに行き来すれば、なんとかなるんじゃないか？そうだ、その手しかない。黙って！あ、そこよ！すごい。西野さん、キサラギさん。根性よ！よし、根性で乗り切って！二人ともすっかり試合に熱中してる。いいぞ、この間に。急げ！しおりを怒らせんな！あ、なんだこの熱い胸板は。高見直人君だね。なんだよお前は。ちょっと来てもらうよ。待て、ほら別に何もしてないぞ。あ、そんなごついてて掴んでない。ちょっと、しおり。こら、話せ、もう。一般市民をこんな目に合わせて許されると思うのか。ジャロに訴えんぞ。ご苦労。はっ。いってぇ。伊集院。どうだね、我が伊集院家のビップルームは。ってことは、お前が。このゴージャスな大理石の壁、そしてこの金の床。どうだね、君のような庶民では言葉で述べても想像もつかないだろうから、特別に招待してあげることにしたのだよ。誰も見たいなんて言ってないだろ。早く出せ。緊張して遠慮する気持ちはわかるが、特別に僕が見せてあげようというのだ。その栄誉存分に楽しむがいい。そういうことよ。鏡さんまで。しかも水着とは。ここは本来なら私や伊集院君のような方しか入れないところ。そこにあなたが入れたことだけでも光栄に思わなきゃね、みんな。はい、鏡さん。またこの笑い声が。ジンマシンまで出てきた。かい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 、早くここから出してくれ。もうナオト君ったら、どこまでジュース買いに行っちゃったのよ。しおり。あ、もう前半終わっちゃうよ。どこまで行ってたの？この世の地獄を見てきた。地獄？そう。いや、なんでもない。ちょっとあの財布落としちゃってさ、見つけるのに手間取っちゃって。なんだ、言ってくれればいいのに。ほら、あのせっかく試合始まってんのに、しおりに悪いしさ。あ、前半終了だ。もうほとんど一緒に見れなかったじゃない。ごめん。プン、知らないと言いたいところだけど、せっかく一緒に来たんだもん、許してあげる。さあお弁当食べましょう。うわぁ、うまそう。いただきます。おいしい？最高。こんなにうまい卵焼き俺食ったことないよ。やったー、しおりの手作り弁当をついに。ってちょっと待てよ、ここでしおりが弁当を広げてるってことは、当然虹野さんたちも。まずい。そうだよ。ナオト君、何怖い顔で黙り込んでるの？あ、まずかった？あ、いや、全然。ほら、もう、美味しいからもうバクバク食べちゃう。ほら、もう空っぽ。そんなに急いで食べなくってもいいのに。いや、美味しいからだよ。あ、そうだ、ちょっとジュース買ってくるわ。え？あ、いいけど、今度は早く戻ってきてね。オッケー、任しといて。
ナオト君どこ行っちゃったんだろう。そうね。おい、虹野さん。あ、どこに行ってたの？ちょっとトイレにね。ごめんごめん。とってもいい試合よね。私熱中したらお腹が空いちゃった。ね、ご飯にしましょう。私作ってきたんだ。え？いや。じゃあ食べましょう。わあ、豪華なお弁当だね。嬉しい。豪華だけで美味しいかどうかわかんないけど、さあどうぞ。うん、じゃあ一口いただいて。うまい。こんなうまい卵焼き俺食ったことないよ。よかった、どんどん食べてね。うん。どうしたの？ああ、いや、お弁当やっぱりまずかった？ミオはどう？ん、別に美味しいわよ。いや、そうじゃないんだよ。とっても美味しいよ。そう？よかった。まだまだあるから遠慮しないでね。しょうがない、ここは腹を決めて。あー、くたー。私就職なんで残り食べていただけませんか？ぎー、わかった。こんな美味しいお弁当ならどんどん入るよ。あおんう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 ん。やっぱ。またもや危険なゲップが。ナオト君どうかした？あ、いや、俺ちょっとトイレ行ってくるわ。なんか頼りない足取り。ナオト君大丈夫かしら。私ちょっと見てくる。はあ、また戻ってこない。どうしたのかな。あ、ナオト君。しおり。ナオト君大丈夫？ニジノさん。ニジノさん、席に戻って休んだ方がいいわ。席？ナオト君。は、はい。あ、いや、しおり、これはだね、大丈夫、私薬持ってきてるから早く戻りましょう。ナオト君。しおり、待ってくれ。他に来ている子がいるなら言ってくれればいいのに。これじゃ私がお邪魔じゃない。もう知らない。あ、しおり。恐れていた事態がついに訪れた。しおりと虹野さんが鉢合わせ。もう俺はこれからどうなってしまうの。誰か助けてくれ。シリーズ構成、赤堀悟。脚本、花田十喜。今日のお題はですね、高橋氏のペンネームミスターストックさんからいただきました。皆さん、自分たちを動物に例えるとしたら？クレションマーク。出演、藤崎しおり、金月、犬の性格をした猫、マミ、早乙女よしお、上田キリン雄二、伊集院レイ、角田、人からはよくふてくされたウサギ、なるみ、鏡ミラ、五十嵐、おらにゃーん、レイ、虹の咲、菅原、やっぱり猫、幸子。ママが如月美代、関根、イルカになりたい、明子。親衛隊富田、心優しき狼、康介です。親衛隊石川、マレーシア爆、ひろあき。高見直人、小野坂。もう俺ちょっと狼って言おうと思ったら言われちゃったよ。どうするんだよ。ベンガルドラマサヤ。以上でお送りしました。月とか嫌いとか。ステレオドラマ、もっとときめきメモリアル、第2話、体育祭。
第3回大魔人特訓開始。俺、高見直人、15歳。憧れのしおりとスタジアムに出かけることになったんだけど、そこには俺をサッカー部に入れようとしている二児の咲ちゃんも来ていて、もう俺は大パニック。二人にバレないようにしおりと二児のさんの席を行き来して、なんとか二つのデートをいっぺんに乗り切ろうとしたんだけど、結局しおりにバレちゃって、しおりはカンカン。俺もうダメだ。おい、ナオト。ああ、よしおか、いいなあ、お前は幸福で。ナオト、よっぽどショックがでかかったな、こりゃ。ああ、今日も空は青いや。ナオトくん、しおり、元気なナオトくんが好きなの。よしお、貴様今何と言った？なんと、冗談だよ冗談。その名前を俺の前で言ってみろ。きらめき高校に貴様の墓を作ってやる。うわ、わかった、もう俺が悪かった。しおり、俺が悪かったよ。こりゃ重傷だな。ほら、なんと、ちっと来いよ。よしお、俺はもうダメだ。告白する前にしおりに嫌われちまったよ。そうだな、確かに今のお前は最悪だ。うん、助けようがない。うん、大バカだ。うん、ゴミだ。うん、でも調子に乗んなよ。ま、そこで言い返すだけの元気はあるってことだな。なら、まだ挽回のチャンスはあるぜ。はぁ、6月4日何の日だ。はぁ、6月4日虫歯の日だ。なんでこのシチュエーションでお前と虫歯の話をしなきゃなんねんだよ。体育祭だよ、体育祭。体育祭？そう、もはやしおりちゃんを誘うとか告白するとかいう以前に、お前はまずしおりちゃんにとって魅力ある男にならなくちゃいけないんだ。魅力ある男？体育祭でお前は思いっきり目立ち、しおりちゃんにお前の価値を思い知らせるんだ。謝ってすまないところまで来ている以上、作戦はこれしかない。うん、でもどうやって？俺に任せとけって。ほら、ホームルームが始まるぞ。では最後にクラス対抗男女混合リレーの出場者を決めたいと思います。はいはいはい。早乙女くん、何ですか？混合リレーのアンカーには高見くんを推薦します。えぇ、この前高見くんの走りを見たら、そりゃもう速いのなんの、クラスの人はまだ見たことがないと思うけど、彼より速い人はまずいないね。まさにきらめき高校の韋駄天と呼ぶにふさわしい。という推薦が上がっていますが、高見くんどうですか？え、あ、いや、あの、やってくれるよな。あ、やってみようかな。ではこれで全種目の選手が決まりました。みんな頑張ってください。ナオトくん、ナオトくん、しおり、ナオトくんって足そんなに速かったっけ？え、あ、いや、あの、最近急に速くなってさ、ほら、ほっとその場でかけてみたりなんかしちゃったりして。本当？私がナオトくんの前の走者なのよ。お、本当だよ、任しといてよ。ならいいけど、もし調子に乗って引き受けたのなら、ナオトくんの言うこともう信じられないな。この間のこともあるし。えじゃあ頑張ってね。あ、どうしたナオト、まっそうな顔して。どうすればいいんだ。特訓しかない、特訓だよ。なんとかして体育祭までに足を速くするんだ。毎日放課後走り続けろ。それでダメなら家までも走って帰るんだ。その思いが多分きっと
おそらくしおりちゃんに通じるはずだ。ああもうダメ、あれから毎日走ってるけど全然速くなんないじゃないか。下校の時刻になりました。校内に残っている生徒はすぐ下校してください。ああ今日も夕焼けが綺麗だなって、体育祭まであと2日しかないんだぞ。どうすんだよ。直人君の言うことも信じられないな。どうしよう。よしよ、責任取れ。大丈夫よ。はい。あ、タオル。え、にじろうさん。毎日毎日大変ね。でも大丈夫。頑張ればきっと報われるから。毎日毎日って見てたの？うん。私頑張っている人見るの大好きだから。え、あ、そう。一緒に帰らない？え、あ、うん、いいよ。毎日頑張ってるよね。それほどでもないよ。やっぱり私の目に狂いはなかった。え、いや、そんな、に、西野さんは何に出場すんの？私は大会の実行委員だから出場しないの。でも直人くんが走るときはしっかり見てるから頑張ってね。うん。なんでこんなに応援してくれるんだ？これは、もしや。あの、直人くん？は？好きな人とかいるのかな？え？あ、いや、いるわけないじゃない。って、何言ってんだ俺は。そう。何を黙ってるんだ？早く言え。俺はしおりが好きなんだって。でも可愛い。って、うわあ！じゃあ、私、こっちだから。じゃあ。あ。ナオトくん！え？体育祭、頑張ってね。体育祭で見せてくれるナオトくんの根性で私、決めるから。決めるって、え、にじろうさん、ただいま。はい、ゆりねの時間だよ。今日のゲストは今一番輝いているラジオもっとときめきメモリアルのパーソナリティでおなじみのこの方です。丹下さくらです。よろしくお願いします。というわけで、ではでは、今日一発目の曲、川口雅代、恋はほどほどにです。どうぞ。ああ。私決めるから。決めるってやっぱり好きな人とかいるのかな。そういうことだよな、やっぱり。ああ、虹野さんか。はい、というわけで今日はさくらさんに悩めるボーイズ&ガールズのハガキに答えてもらうことにします。はい、青森県にお住まいのペンネームやかちんくんからです。僕は今とっても悩んでます。それは片思いの子がいるのに別の子から好きだと告白されちゃったからです。ぎく。その子はとっても可愛くて好きなんですけど、片思いの子の方も諦めきれません。どうすればいいんでしょうかってことなんですけど。贅沢な悩みよね。そうですよね。こういう時はどっちか早くはっきりしてあげないと大変なことになるわよ。そのつもりはないのに二股の悪魔めなんて言われたりしてね。ギクギク。とにかくはっきり相手に言うこと、それが相手にとっても一番いいことだよ。じゃあ次の曲、五十嵐麗の彼女のようにです。はあ、とは言ってもしおりに告白するには体育祭のリレーで頑張って信頼を回復しなくちゃいけない。
今の俺じゃとても無理だよ。大丈夫よ。いいな虹野さん。で、ダメダメダメ、俺はしおり一筋。でも可愛いな。しおりと虹野さん二人に注目されて俺は走らなくてはいけない。でもとても活躍なんてできそうにない。体育祭はもう目前。俺は一体どうすればいいんだ。シリーズ構成赤堀悟、脚本花田十喜。今日のお題は千葉県印旛郡藤崎勝彦くんからいただきました。今まで読んでいて思わず泣いてしまった本、かっこコミックなどもか、かっこ閉じる。は？出演藤崎しおり、金月、ガープの世界、マミ、早乙女よしお、上田、お猿のジョージユージ、虹野咲、菅原、アルジャーノンに花束をっていうやつ、幸子です。 DJ 長澤、レナードの朝、ゆりか、丹下さくら、丹下、友達が重い病気にかかった時、さくら、校内放送、菊池、王様はロバ、笑い泣きしました、志保です。高見直人、小野坂、夏への扉かな、まさや、以上でお送りしました。ステレオドラマ、もっとときめきメモリアル、第2話、体育祭、第4回、大逆転、土壇場の混合リレー。俺、高見直人、15歳。憧れの藤崎しおりの前で大失態を演じてしまった俺は、信頼を回復するために体育祭で混合リレーのアンカーを務めて、かっこいいところを見せようとしていた。けど、俺はそんなに足が速くない。本当にアンカーを走って、しおりの信頼を回復することができるんだろうか。はあ、見事なさつき晴れ。絶好の体育祭日和か。よっ、ナオト、特訓の成果はどうだ。あの程度の特訓で早くなれたらオリンピックも目じゃないぜ。そう悲観するなよ。こんなのは気持ちの持ちようだぜ。ひらめき高校の伊達くん。お前が勝手につけたんだろうが。クラス対抗綱引きに出場する人はゲート下に集まってください。あ、綱引きだ、行くぞ。ああ。おお、やってるやってる。A 組の1回戦はと、あ、H 組だ。なあ、この声は。 A 組の皆さん、この鏡ミラのいる H 組に当たるとは不幸ですわね。鏡ミラ。1回戦がミラ君の国とは、そうとなればただの綱引きで終わらせるわけにはいかない。ゲー、伊集院まで。嫌な予感。特別製の綱をここに。はっ。なんだ。伊集院家のために特別に作らせた純金製の綱だ。な、重いもんで綱引きができるか。さ、行くわよ。それみんな。はい、鏡さん。エッチ組の男子ってみんな親衛隊だったのか。それ OS OS。 あー、引きずられる。なおと、それ OS OS。 ものすごい団結力、つえー OS。 みんな私のために頑張るのよ。はい、鏡さん。どうやら A 組の男子に期待した僕がバカだったようだ。所詮は庶民のすることか。どうだいミラ君、これから僕の家に来て施設軍隊の模擬戦でも観戦しようじゃないか。
行きますわ。私もちょうど退屈していたところなの。さあ行くわよみんな。はい、鏡さん。あいつら軍隊かっつうな。あいつなんと膝すりむいてるじゃないか。しまった。一応手当てしてみたけど大丈夫か。サンキュー。大丈夫、なんとかなるって。ナオトくん。いいだ。あ、虹野さん調子はどう。あ、膝どうしたの。あ、うん、あ、ちょっと転んでさ。大丈夫大丈夫。な、痛かくないよ。痛くないの。平気平気。ナオトくんの根性しっかり見せてね。うん、それで私決めるから。サンキュー。あ、私実行委員の仕事があるから。これお弁当。うん、走る前に食べてもいいようにって消化のいいものばかり入れておいたから。じゃあ。虹野さん、お前らいつからそんな仲になったんだよ。え、あ、違うよ、これはだな。しおりちゃんに言いつけちゃおう。ああ、よしよ、待てよ、これはだな。私がどうかした。いった。しおり。どうしたの、そんなに驚いて。あら、膝。あ、これ、あ、これサポーターだよ、サポーター。ほら、おいちに、おいちに、痛っ、なんてね。ふーん、それでお弁当食べようとしてたの。あ、いや、あの、これはあのさ、ナオトのやつさ。あー、よしよしよし。わかった、グランド整備を1年間ずっとやる、やるからさ、頼む、一生のお願い。本当だな。ああ。何こそこそ喋ってんの。え、あ、いやいや、こっちのこと。お弁当食べるのはいいけど、あんまり食べ過ぎちゃダメよ。うん、分かってるよ。ねえ、ナオトくん、本当にアンカー大丈夫。あ、任せなさい。こいつさ、昨日まで毎日放課後特訓してたんだぜ。よしよ、お前な。本当のことだろ。そうなんだ。ねえナオトくん、バトンリレーの練習しとかない。うん、じゃあ校舎の裏で練習してろよ。出番なったら俺呼びに行くからさ。あ、頼む。サンキュー。その代わりグランド整備だからな。はい、頑張ってこい。ああ、はい。ごめん。ううん、私も早すぎたみたい。もう少しこう近づいて手を。うん、しおりの手柔らかい。それでナオトくんはもう走っている感じで。はあ、髪の匂いが。はあ、これは石鹸のにおい。ナオトくん、ねえナオトくん、聞いてる。え、あ、うん、はい。いい、もう一度行くわよ。うん。ごめん。まだまだ頑張りましょう。でも走るフォームは綺麗だから、きっとタイミングさえ合えば大丈夫。え、そうかな。うん、中学の時に比べて随分たくましくなったし。あ、いや、そんなこと。ナオト君のことを信じられないなんて言ってごめんね。私つい。あ、いや、俺がいつもいい加減なことばっか言ってっからいけないんで、しおりが悪いわけじゃないよ。ありがとう。しおり。何？しおり、あの、もしリレーで1位になったら、俺。ナオト、出番だぞ。よしよ。どうした？むくれた面して。お前は俺を応援してんのか邪魔してんのかどっちなんだよ。あ、ナオト君、さ、行きましょう。うん。次はクラス対抗男女混合リレーです。
今選手が入場してきました。さあいよいよだぞ。もうこうなったらやるしかない。ナオト君頑張って。に、虹野さん、この前の、ああいやあのさあもうすぐスタートだ。屈伸屈伸と。さて全チーム入場が終わりました。今第一走者がスタートの合図を待ちます。さあ一斉にスタートした。現在1位は B 組、続いて H 組、そして C 組、F 組、A 組の順だ。よし頑張れみんな、根性よ。ナオト頑張れよと言ってる間に次はしおりちゃんか。頑張れしおりちゃん、頼む。おっとここで A 組の第三走者が猛然と追い上げた。しかし他の走者も頑張る。今ほぼ一線でアンカーにタッチ。あっと混戦のせいか各クラスバトンリレーに失敗だ。ナオト君お願い。しおり、おっとその中で A 組だけがバトンリレーに成功。他のクラスを引き離してぐんぐんリードを広げていく。ああしかし A 組のアンカーいまいちスピードに乗れない。足を引きずってるようだぞ。いった、足が、なあ、おっと A 組のアンカー転倒した。後続がどんどん迫ってくる。くそしおりがくれたバトンなんだ。絶対絶対1位で持ち帰らなきゃ。あっと A 組のアンカーなんとか立ち上がって再び走り始める。しかし後続がスパートをかけてどんどん迫る。おっとしかし A 組のアンカーもここでスピードを上げた。おーゴール、ゴール、ほぼ同時にゴールだが結果は A 組です。A 組が逃げ切りました。やったー、しおり、すごいすごいわ。に、虹野さん、私今日のあなたの活躍を見て決めました。いや決めるって確かにそれはそれで嬉しいんだけど、俺はね、あなたはやっぱりサッカーの素質があるわ。サッカー部に入部して。え、決めるってスカウトのことよ。そんなマジ。キサラギさん、スタジアムで助けていただいた時のお礼まだしてなくてありがとうございました。どうしたの。貧血が。大丈夫。すいません、しばらくこのまま支えててくださいませんか。このままって。ナオト君、しおり、女の子と抱き合って楽しそうね。いやこれはだな。じゃあね。しおり。すいません、あまり大声を出すと頭に響くので。私と一緒に国立競技場を目指しましょう。で、もうなんでこうなってしまうんだ。二股の悪魔の称号決まりだな。なんとか体育祭は乗り切ったんだけど、結局しおりはカンカン。告白なんてできるわけがない。こうしてしおりに何も伝えられないまま一年の春は過ぎていく。しおり。シリーズ構成、赤堀悟、脚本、花田十喜。今日のお題は東京都大田区、高橋孝義くんから。今まで見た中で一番感動した映画のタイトルを教えてください。出演、藤崎しおり、金月、オールウェイズ、マミ、早乙女よしお、上田、バグダッドカフェ、ユージ、伊集院レイ、角田、トーチソングトリロジー、なるみ、そうだよ、加賀美ミラ、
五十嵐、2001年宇宙の旅、レイ。虹の咲、菅原。ゴーストかな、幸子。如月美穂、関根。天井桟敷の人々、秋子。アナウンス、菊池。メンフィスベル、志保でした。親衛隊、富田。ドクトルジバゴ、中学の時夜中に一人でテレビで見て同国しました。でも内容を覚えてない康介です。親衛隊男子 A 実況、石川クリスマスツリー広明。よかった。高見直人、小野坂。バックドラフト、雅也。以上でお送りしました。
探しでしょうか。え、いや、あのそのちょっとバッグの開け閉めは店内ではご遠慮願えませんでしょうか。ごめんなさい、これ受け取ってください。え、何、何ですか。読んでください、ラブレターです。おしゃべりピアス虹の先編、お弁当。今日もいい天気。それじゃあお弁当作り始めようかな。あ、そういえば昨日彼の両親が旅行に出てるから食事とか大変だって言ってたけど、お弁当とかもないんだろうな。よし、今日は彼の分も作っていこう。確かこの辺に。あったあった。あ、ちょっと大きいかな。でも男の子だもん、そのぐらい平気よね。さてと、今日は量が多いから頑張らなくちゃ。確かアスパラがたくさんあった気が。あ、あったあった。好き嫌いとかないといいけどな。おはよう、さき。あ、お母さん、おはよう。あら、今日はお弁当二つなの。え、そう、友達のご両親が旅行に行っちゃって、お昼お弁当持ってこれないみたいだから。そう、彼氏喜んでくれるといいわね。そんなんじゃないってば。え、でもどうして男の子ってわかったの。わかるわよ、そんな大きなお弁当女の子が食べるわけないじゃない。今度お家に連れてきてお母さんにも紹介してね。だからそんなんじゃないの。彼はほら、さっき大丈夫、焦げちゃうわよ。え、大変。もうお母さんたら。めしゃー、腹減った、飯だ飯だ。急いで彼の教室に行かなきゃ。あれ、さき、お弁当は一緒に食べないの。あ、ごめんね、今日はちょっと。あ、二つ持ってる、もしかして。そんなんじゃないってば。もう焦っちゃって。まあいいわ、頑張ってきなさいよ。だからほら早く行きなさいって。うん、ごめんね、ありがとう。もうみんなで冷やかすんだから。あ、いた、購買の方に行くみたい。やっぱりお弁当ないんだ、よかった。あ、でもなんて言って渡せばいいのかな、ちょっぴり恥ずかしいな。あー、行っちゃう。もう考えてる暇なんてないわ。よし、とりあえず呼び止めなくちゃ。よ、起きて。今日も一日頑張りましょうね。頑張って起きちゃおう。朝よ、起きて。早
く起きないと遅刻しちゃうよ。え？眠い？もう少し眠りたい？もうダメダメ、根性で起きなきゃ。よーし。それなら起きなさい。これだけ言っても起きないなんてもう知らない。もしもし、せっかく電話してもらったのに悪いんだけど、今この家の人は留守にしているの。ご用件は私が伝えておきますので、発信音が鳴ったらメッセージをどうぞ。もしもし、せっかく電話してもらったのに悪いんだけど、今この家の人は留守にしているの。ご用件は私、2時のサキが伝えておきますので、発信音が鳴ったらメッセージをどうぞ。おはよう。今日も一日頑張って。こんにちは。これからお仕事？頑張って。こんにちは。これからお勉強？頑張って。こんばんは。もう一頑張るよ。おやすみ。また明日会いましょう。あ、ダメ。ごめんなさい、そういう操作はできないの。次に行くね。じゃあ始めるね。本当にいいの？終わったよ。途中で諦めちゃダメよ。きらめき高校東芝高校。はい、こんにちは。待って待って、やってきました、きらめき高校東芝高校。司会進行役を担当します、早乙女よしおこと上田裕二です。バカバカ言うな、バカバカ言うな。ということで、それでは今回のゲスト、古式ゆかりでございます、こと黒崎彩子です。はいはいはい。それでは黒崎さんへの質問はこれ。東京都は高橋孝義くんからの質問。主人公のクラスにいる生徒は、主人公のクラス主人公のクラスにいる生徒数は何人ですか？それでは黒崎さん、お願いします。はい、答えは30人。 A 組から J 組までの10クラスで学生は300人です。はい、読んでくださってありがとうございました。それでですね、黒崎さんの高校時代、黒崎聞いてますか？黒崎さんの高校時代は、何人くらいの生徒だったんですか？うち分校のような学校で、分校ちょっと高校なんか、一応神奈川のカトリックの3クラスしかない学校だったんですよ。だから女子校カトリックカトリックですから、毎朝マリア様へお祈りして、カトリック聖歌集を歌って、その間に私はいつも貧血を起こして座って、なんて人だ、いたんですけど、ずるい聖書とか読んだりしてたんですよ。なるほど。でもクリスチャンじゃないんですけど、幼稚園は仏教のお寺の、なんて人だ、なんて人だ、こちらでした。めちゃくちゃです。なんか入ったということ。そうです、いまいち考えずに暮らしてました。今もです。なんか特別面白かったこととかありますか？そうですね、女子校だからあんまり人には言えないことはよくありました。あ、言えないことっていうことはやっぱり言えないことですね。そうですね、ちょっとピピちょっとピピ入っちゃいますね。はい、ありがとうございました。以上、きらめき高校東芝箱でした。